はい、今回はキャンピングカーの後部二段ベッドの使い方についてお話ししたいと思います。人気装備の一つに後部二段ベッドっていうのがあって、まあ後ろに二段ベッドがあるっていう場所があるんですけど、ここがものすごく快適です。私はこのキャンピングカーを平日は、自分の書斎ワンルームマンション隠れ家として使用しているので、まあもっとここに寝泊まりかなりしてます。もう300日ぐらい、365日中300日ぐらいはここに寝たりとかしてます。まあ、子供たちが寝るまでは、家にいて一緒に遊んでて、子供たちが寝たら自分の時間がスタート、こっちに移ってきて、まあ、トイレもありますし、ちょっとパソコンやったりとか DVD 見たりとか、まあ、そういう遊びをして、まあ、そのまま、まあ、家に帰るの、まあ、家はすぐ散歩で家なんですけど、まあ、家ここから出るのもめんどくさくなってそのまま寝ちゃうっていうのが多くて、まあ、その今回はこの後部二段ベッドの快適さについてお話ししたいと思います。で、まあ、この後部二段ベッドの幅、横幅は90センチぐらいだったので、かなりシングルベッドよりもものすごい狭いんです。狭いです。だから寝返りとかもほぼほぼ打てないですね。こう横にはなれますけど、寝返りを打つことはできないぐらい狭くて、まあ、最初はちょっときつかったんですけど、慣れてしまえば全然そのぐらいのスペースでも余裕で寝ることができてます。昼寝をしたり、読書したり、まあ、映画見たり、まあ、夜寝たりっていう、本当自分のベストプレイスみたいな感じで、出かけてる時でも、まあ、渋滞にはまったらその辺に止めて、渋滞が緩和するまでもうベッドでゴロゴロして携帯やったりとか、まあ、仮眠したりとかしてますし、まあ、それこそ運転中に眠くなったり疲れたりしたらまとめて後ろで休む、で復活してからまた運転をするっていう使い方ですね。で、我が家の場合は長男と私が2人でその泊まりで1泊2日とか週末に沖縄県の、まあ、北部の田舎の方に、釣り旅行に行ったりとかするんですけど、その時もまあ昼間こう釣りするじゃないですか。釣りするけど、まあ2時間1時間2時間で飽きたりとか、飽きるじゃないですか、釣れなかったら。で飽きたらここにとりあえず一休みでキャンピングカー戻ってきて、長男はゲームやったり宿題やったりとかして、まあその時私は後ろのベッドでゴロゴロして休むみたいな感じで、ものすごく使えます。で、まあそのベッドなんですけど、今は夏だから、あのイオンとかで売ってるお父さんの居場所シリーズみたいな感じで、お父さんのござみたいなのがすごく便利、サイズも合っててハマってるんですけど、冬だと電気毛布を入れるので、もうものすごいあったかくて気持ちよく寝ることができてます。本当最高の場所なので、ちょっと今から紹介したいと思います。はい、まあ、今夏なんで、この下がお父さんの指定席、そして、掛け布団がタオルケットですね。で、ここにこの、扇風機があるの で、扇風機で涼しく寝ることができます。こんな感じですね。で、まあそこが電気で、まあ、こっちは今閉めてますけど窓になってます。ここにこの電源があるので、ここで携帯とか、ね、やってます。実際どういう感じになるかっていうと、こうですね、こうやって寝ると、こうやって寝て、でここにこれがあるんですけど、これがね、何かって言えばね、これこうなんですよ。こうやって映画が見れるんです。タブレットホルダーですね。これ最高じゃないですか。これを
そんな感じですよ。ここに寝てこうやって映画が見れちゃうっていうのと快適な場所です。実際こう寝てる状態は幅はこんな感じですかね。幅はこんな感じ。寝返りは打てないですけど、ね、こんな感じで。もうそうだ、カプセルホテルですかね。カプセルホテル、カプセルホテルの感覚に近いかもしれないですね。全部がこう手が届いて、なんかちょっと基地みたいな感じになってるっていう。これが本当ものすごい心地の良い後部2段ベッドになってます。